際可能なナンバーワン美容です。ぼったくりやすい業界っていうことです。お客さんが情報弱者になりやすいっていう。そんなに儲かるんですか？やばいよ。緊張室でずっと寝てると意思表現。皆さんこんにちは。こんにちは。幸子とのび太社長の美容の裏チャンネル。今回の動画は美容業界の裏を完全解説。完全解説ですか。完全解説です。これはもう3時間ぐらい喋っちゃいそうですね。3時間4時間ぐらいかもしれないですね。お伝えしたいことが山盛りにありますので、山盛りですね。今日は楽しみですね。はい。では美容医療の完全解説といえばどこから話しましょうか。じゃあまず歴史からお話ししましょうかね。はい。はい、じゃあこれは僕からちょっとお話ししようと思うんですけど、最初にですね、1940年代頃に関東を中心にですね、東の十人と西の白壁って言われてる時代に美容医療ができたと日本では言われていて、でそこからしばらく経って90年代になってですね、強立とか品川が非常に人気になって、でテレビ番組で言うとビューティーコロシアムっていうのができたことですね。一大整形ブームになりました。でその後に今なくなっちゃったんですけど、金栗とかが出てきて、2000年に湘南美容ができてですね、相川先生が品川出身で開業されて、そこから品川出身の先生たちのクリニックがほぼ開業で、2014年に TCB ができまして、今や100位ぐらいになってると。でその間にですね、この10年間ぐらいで大体4000億の市場になってたんですよね。10年前は2000億の市場だったんですけど、ここ10年で2倍ぐらいになった。そんなような感じで美容医療の歴史が成り立ってます。その間に脱毛のブームもありましたよね。ありましたね。2014年ぐらいから17年からに男性脱毛もすごく流行りだしましたし、ブームを作ったっていうふうに言われたりもしてるんですけれども、私はちなみにそのクリニックにいました。で一番最初はですね、ほとんど患者様がポツポツという感じで、そうだったんですか。はい、私も女性美容は脱毛という当たり前の世界にいたんですけれども、男性美容も今はもう当たり前の時代に当たり前になりましたね。なりましたね。で大体1法人あたり100億ぐらいになって、どんどん今シェアが広がってきてます。今は外科の中でも二重だけ伸びてて、あとはちょっと落ち込んでる状態なんですけど、スキンがとにかく伸びていて、もう美容医療は全体が皮膚が全体になってます。で美容皮膚は女性の皆さんがエステに行くような感覚でクリニックに通っている方が多くて、主に導入とかですね、ピーリングとかそういうものをエステ感覚でやっています。皆さん多分気づいちゃったと思うんですけど、エステに行くと根幹治療ってないっていうことがあって、なので長い目で見た時に美容クリニックに行って美容皮膚でその根幹治療した方がいいなと思ってクリニックに通っている人が増えている、そんな感じです。早速なんですけども、お二人が考える美容業界の闇って何ですか？本当に大きなお金が動くじゃないですか。金の欲望とかですかね。美しくなりたい人を魚にめちゃめちゃ儲けてるクリニックとかがあって、ちょっとそこに詐欺っぽい広告があったり、ぼったくったりとかしてるっていう、そういうことですね。美容業界、大金が動くような業界だから、こういう闇が生まれてきやすいというふうに考えていいですか？大金が動くっていうか、美容クリニックってそもそもで言うとめっちゃ儲かるんですけど、本当に何十年も修行して独立しなきゃいけないみたいな、そういう業種じゃないんで、そういう意味で言うと短期的に覚えて短期的に開業できるみたいな、そういうお手軽にいけちゃうみたいなことは闇の要因だと思うんですよね。あとはその経験値を補うのがごとく、もう SNS でめちゃめちゃその先生がすごそうに見えたり、クリニックがすごそうに見えるっていうブランディングがめっちゃ効く業界、正しく評価する機関とかないから、もう SNS でめちゃめちゃ化粧ができる業界だなっていうのは、大きな闇が生まれる要因かなと思うんですよね。実は仲悪いのに SNS の時だけ仲がよく見せるドクターあるあるっていうのもありますね。美容外科学会とかでね。そうでも細かい単語を言うと、医学のその専門知識みたいなのは結局お医者さんが言ってるのをなんとなく聞いてふーんって受け入れるしかないみたいな、そういう構図、だからこそっていうのもありますか？ありますよね。知識差があるっていうのは、ありますね。そのクリニックの事業者側のすごい知ってる知識と一般の人が知ってる知識で、ここにまた医療的な考えも必要なので、この知識の差がめちゃめちゃあるんで、お客さんが情報弱者になりやすいっていうか、そういうのでぼったくれちゃったりとかしますよね。そうですね。
昔は結構大学時代に美容に行きたいってなったらこの先生ちょっと変わってるみたいな感じの見られ方をしてたと思うんですけど、一昔前ね。でも最近はもう美容に行きますっていうのが結構当たり前になって、そうね。でその分だけやっぱりクリニックで美容業界で働きたいっていうドクターも増えたので、まあ、もう本当に美容業界の戦国時代で、もうドクターもなりたい人も多いし、まあ、一般のやっぱりクリニックよりもドクターの給料も高いので、2倍ぐらいしますからね。しますよね、なのでそういうね仕事の選択肢っていうのもドクター自体も増えたのかなって思いますね、医者が今一番自分の顔をやめて映る転科っていうんですけど、転科したい顔のナンバーワンは美容ですよね。そうですよね。ダントツで。これやっぱりお医者さんも結構収入を優先してるっていうことでもあるんですか？収入を優先してるっていうのも一つだし、あと一般的には今表に出てないけども、他の科目に比べて死んだりとかそういうのがなかった。で保険診療でマイナスをプラマイゼロに持っていく医療だから、結構ネガティブな患者さんとの接点とかスタートするんだけど、美容の場合はプラマイゼロ以上の人をさらに良くするだから喜ばれる、感謝されるっていうのがあって、そういう意味で言うとドクターが働いてる時に患者さんの接客でなんか感謝されるんで、やりがいを感じやすいっていうのが大きいかもしれないね。じゃあのび太社長、なんで皮膚治療がすごく伸びていると思われますか？今クリニックでいうとオペって基本的に1回こっきりじゃないですか。皮膚ってずっと継続的に通いますよね。ずっとお悩みが消えないので。なのでクリニックにとっては皮膚の患者さんがすごく収益を安定的にもたらしてくれるものになって、でクリニックの業績もそれで安定するようにだんだんなってきています。でその分広告が結構過熱してたりもしていて、クリニックの広告で、これから新しい患者さんが来たりもするので、その分アップセルとかクロスセルの手段もだんだん巧妙になってきたということが今起きてます。確かに。でもダメなねアップセルのやり方も最近すごい増えてますよね。増えてますね。ダメなアップセル、いいアップセル、どんなのがあると思います？いいアップセルっていう風になってくると、患者様に本当に必要なものを、ご提案していくっていう感じがある。大事。ただ悪いアップセルってなってくると、患者様に不必要なもの、例えば脱毛に化粧品をつけたりとか、すごいですねそういうやっぱりアップセルっていうやり方はちょっと良くないかなと思いますね。さっちゃんはダメなアップセルしてなかったですか？してないですよ。大丈夫です。僕も聞いたところで言うと、某大手のチェーンのクリニックが今年予算が足りないっていう時に、もうそこの全員でお見積もりに全然関係ない化粧品を、そこのプライベートブランドの化粧品を入れて、そこでお見積もり出すっていうのを統一されて提案したっていうのを聞いたことがありますね。それがいわゆる不必要な提案かもしれないなって感じですね。医療従事者とお客さんの知識差があるんで、余計な提案がしやすいっていうことですね。簡単に言うと、ぼったくりやすい業界っていうことです。そうですね。皆さんちなみに施術の原価ってご存知ですか？原価いいですね。原価は実は収入が一番高くて2割から3割と言われてます。なのでクリニックでやってる値段の 2,3 割の本当の原価で3倍から5倍ぐらいの値段がついてるってことですね。でちなみにオペは1割ぐらい。ものすごく利益乗ってるじゃんって思うかもしれないですけど、ホストクラブは1000円の人狼を8000円で売ったりもしてますので、それよりはマシかなというところですね。大事な体なので安心代として高くてもやるっていう方が多いですよね。原価構造の話をしたので、広告費についてもちょっと話をしていきます。美容クリニック業界の広告は非常に高いです。高いですよね。めっちゃ高いです。売上の3分の1ぐらいが広告費に使われてるって言われていて、つまり今見てる視聴者のお客さんたちのお金も3分の1が広告費に消えてると、そういう業界になってます。これは、一昔前だと紳士服の業界とかが広告依存をすごくする業種だったんですけど、今で言うとネット通販と同じぐらい広告を使う業界になってます。広告を使ってないクリニックが口コミだけで集客しているって、その分施術代をお客さんに還元してるっていうクリニックも稀にありますけど、ほとんどないですね。あとはインフルエンサーを起用しているクリニック結構あると思うんですけど、あれインフルエンサーさんが通ってるみたいな風に見えてるんですが、実際は通ってるわけじゃなくて広告代を払ってインフルエンサーに来てもらってるっていうクリニックもほとんどだと思います。ありますね。さっちゃんもインフルエンサーとしてデビューするのどうですか？ぜひ呼ばれたら行きます。広告費払ってくれますか？払ってくれるじゃないでしょうか。皆さん価格設定もすごく気になってますよね。どうやって価格設定するか皆さんご存知ですか？さっちゃんもともと現場にいたし、値段の決定とかってやってたじゃないですか。やってました。
どんな感じで決める？大体同じところの場所によりけりなんですけど、それで近隣のクリニックを調べたりとか、あとはベンチマークしているクリニックの下調べをして決めてましたね。同じようなエリアで同じような施術をやってるところがいくらで出してるからうちはいくらみたいな、そういう値段設定。そうですそうです。非常にざっくりした感じの。ざっくりですね。そのざっくりが成り立つのって美容医療業界で特有なものだと思うんですよ。結局これなんでかっていうと、僕すごい思ったんですけど、そもそもで言うと二重のオペとかって10分15分で終わるじゃないですか。はい、終わります。10分15分で終わるから1時間に例えば1時間にざっくり計算100万ぐらい売り上げ作れちゃうと思うんですよね。そのぐらいの収益性が高いんで、もう価格設定もざっくりできたりとかするっていう、それが美容医療の凄さですね。はい。ちなみに先生たちってどれぐらい稼ぎがあるかとかってさっちゃん知ってます？そうですね、ピンキリだと思うんですけど、開業医の先生はね、それだけ設けられてますよね。そうですね。私が知ってる限りで言うと、開業医の金融機関がお金貸すときに、よく見る業種を調べた資料で、黒字のクリニックって平均年収3600万なんですよ。平均ですからね。羨ましい。で、勤務医でも大手だと大体月賞イコール年収みたいな風になってて、クリニックによっては月の売上月賞が、2000万みたいなクリニックもあるんですけど、下手したら5億とか売り上げるクリニックもあるんですね。なので勤務医でも最大年収5億みたいな。すごいですね。見ますね。とんでもないですね。ちなみに病院で働く保険診療の先生たちの年収でいうと、アルバイトをしてて、土日とかにもお休みの時にアルバイトしたりするんですけど、アルバイトをして大体年収で1500万ぐらいの先生が多いですね。美容医療の先生がいかに稼ぎがいいか、年収が高いかっていうのは分かりますね。じゃあ使ってる製剤とか死亡事故とかそういったことを闇みたいなお話をしていこうと思うんですけど、さっちゃんに聞きましょうかね。一番多いのは、希釈って薄めていく方法で患者様に注入を入れたりとか、最悪っすね。あとは賞味期限切れのものも、実際に分からないかと思って入れたりとかするところもあります。あとは脂肪吸引でいうと、死亡事故とかも多いんですけれども、ありましたね。はい、実際に死亡事故というと有名なところがありましたよね。ありましたね。はい、死亡吸引の事故が技術的にどんなトラブルで問題が起きちゃったのかっていうのは、僕たちの YouTube じゃなくて、ドクターたちがやってる YouTube で見ていただければと思うんですけど、実際その死亡吸引とかの事故で死亡事故とかがあった時に表に出てきてないっていうのが結構闇だなと、そうですね、思ってますね。でこれ構造上しょうがないですけど、例えばクリニックでその搬送された時にクリニックでなくて病院でその先に意識が戻ってその後にお亡くなりになっちゃった場合とかって死亡先がその病院とかになっちゃうんですよね。なのでこの場合そのクリニックは表に出てこないっていうのがあって、この辺り考えると、皆さんが多分知ってる死亡吸引の事故とか、他の何かの死亡事故とか本当に氷山の一角でしかないと思います。そうですね。うちらだけでもね、あそこ事故ったみたいな、ありますよね。ありましたね。さっき僕 SNS の話触れたんですけど、すごくよく見せる一つに、失敗とか事故が全然表に出てなくて、そうですね、全員整形成功みたいな、それ結構闇だと僕思ってて、そうですね、なんかそこをひた隠しにする隠蔽体質っていうのは、美容医療業界はめちゃくちゃ強いと。成功した症例しか発信されてこない。そうですね、特に鼻とか大きいオペとかだったら分かるんですけど、直後の一番変化率が高い時だけ乗せて、3ヶ月後、6ヶ月後は乗せないとか、そういうのはあるあるですよね。今日の完全解説でまた触れていこうと思うんですけど、ビフォーアフターとかね、写真、本当は厳しく規制されてるのに、そうなのにやっぱり一番良かった症例だけバーンと見せて、全員こうなれるっていう錯覚を起こさせるっていうのが、ありますよね。僕たちのチャンネルはやっぱり闇のその被害者をなくしたいみたいなところも目的だと思うんですけど、闇を消し去るみたいなことができると思いますか？患者さんが詳しくなって、ぼったくられるような知識を持ったりとか、変な広告に引っかからないみたいなことになってくると、闇は減ってくると。そうですね。いずれなんかそういう風になって世の中に多分きっとなるとは思うんですけど、美容クリニックも今もうどこどこできてどんどん倒産してる時代なので、どこを選べばいいのかっていったところでね、患者様自身も少しやっぱり美容のリテラ
ラシーを持ってもらってあげていただいたりとかすると、本物の医療っていったところに見つけられるようになるんじゃないかなと思いますね。なんかそのクリニックがこうどんどん増えてると別に悪いことじゃないと思ってて、正しい競争を行われれば、だからそのぼったくったりとかそういうんじゃなくて、正しい競争を行われればもっといいことやろうっていうところがどんどん競争するんで、サービス品質とかいろんなことレベルが上がると思うんですよね。それは業界の発展になるし、すごくいいことなんじゃないかなと思うんですよね。なんかどんどんみんなの手で良くしていくみたいなことにつながるといいなと思ってますね。そうですね。この動画もその一歩ですね。そうですね。この動画もその一歩でやりたいなと思ってますね。実際美容業界ってそんなに儲かるんですか？やばいよ。ね、やばいですよね。超やばいよ。ちょっと具体的に教えていただければ。クリニック作るのに物件とか全部込み込みで1億ぐらいの弱のお金がかかるんですけど、これどれぐらいでお金回収するかというと、下手したら2ヶ月とか3ヶ月でこの開業資金回収します。1億弱のお金が2、3ヶ月で回収できるってことは、利益的に3000万とか出てくるような、そういうビジネスですと。なんで僕が知ってる限りで言うと、地方開業ってもっと物件の取得費用が安いんですよ。家賃も安いんで。で、地方だと機械代込みで5000万ぐらいまで開業できるんですよね。もっと安い場合もあるんですけど、そういうところはもう1ヶ月回収みたいな。1ヶ月目で回収できちゃう。そうです。全部予約を取り込んで、その分だけもうオープンと同時に患者様が入るっていう形にしていけば、もうそういうのも全然夢じゃない世界ですよね。細かいこと言うと、そのさっきの1億の1億と大体家賃10ヶ月分ぐらいがその物件の取得の費用がかかるんで、東京の大体クリニック最低基準で35坪ぐらいかかるんで、100万ぐらいの家賃なんですね。そうすると10から15ヶ月分なんで1500万ぐらいと、内装が大体1坪70万とか、40坪ぐらいの2500万とか800万とかになるんで、合わせると4000万の機械2000万買って6000万と運転資金に2000万足して、8000万ぐらいとかで東京だって開業するんですよね。この田舎だともっとこれが物件費用とか安いんで、もう全然格安になっちゃうっていうのがあって、ありますね。もう地方はお医者さんさえいれば、医者だけ確保できれば、もうクリニックもやっぱほぼ成功するんじゃないかなっていう、そんな感じですね。ところは、リニューアルオープンのところの物件を2億かけて、でその分だけみんなに課するノルマと言われる損益分岐が上がって、でみんなに目標達成金も返せず退職するみたいなパターンもあるぐらいやっぱり簡単には儲けるっていったところもあるし、見栄を張って高い物件にしたらありますよね。思ったより儲からなくて、思ったよりも儲からなくってスタッフ離脱しちゃうみたいな。新宿だから1億の絵買っちゃって、絵ですか？絵画それで物件の初期費用が1億跳ね上がっちゃって、それで損益回収遅れたみたいに言ったけど、でもそれでもプラス4ヶ月ぐらいなんかかかったぐらいで回収したんですから、当時月の売り上げ1億1000万ぐらいだったと思うんですけど、1拠点ですからね。美容業界ってやっぱり年齢とか性別の壁がないから、やっぱりそれだけ人も集まるっていう。男性も来ますし、女性ももちろん来るんですけどね、女性はもう本当全年代来ますよね。全年代来ますね。上の患者さんだといくつぐらいの人か見たことあります？私が一番年上だったなと思うのは80前半ぐらいの方です。ちなみに何の？その方はバッキョです。豊京のシリコンのバッキョ。なるほどなるほど。見た目すごく大事にするんですもんね。そうですね。下はもう結構すごいなと思って、もはや小学生とかで脱毛に来る人がいますよね。専門の子供脱毛、キッズ脱毛って言って、そういう専門のクリニックもあるぐらいですからね。マジか、すごい。専門の。そうですそうです。キッズ何歳から何歳くらい？もう本当にそれこそ小学生ぐらいからもう中学生ぐらいのところで、やっぱり思春期になると気になりだすじゃないですか。で、人よりもね、毛が濃いとかプールの時に恥ずかしいとか、そういうところとかで来る方とか多いですよね。そういうことに傷ついた人とかがいるんで、気にならないように連れてきて脱毛するんですよね。そうですよね。親がこう同意してその未成年で来るっていうのはまだいいんですけど、成年の年齢も変わったじゃないですか。今本当これから多分被害増えるなと思ってるのは、18歳から経営がすぐできるようになった成人からは結構闇が出ると思うんですよね。そうですよね。親の
監督ない状態で、もう自分の意思で、もうそれこそ本当の高額の契約を結んじゃうとか、単独契約できるってなると、本人が意思表示がちゃんとできれば単独契約できると思うんですけど、成人になった瞬間に医療ローンとかもね組めるようになるんで、初めてのクレジットを持ってさらに医療ローンも使って多分100万とかの契約しちゃう人、結構普通にいると思うんですよね。そうですね。やっぱり18歳とか19歳とかは、これから仕事をするとか、新しい環境が変わって大学になるとかっていうところなので、誰にもバレないだろうっていうその瞬間に大きいオペをしたりとか、そういう方ね多いので、本当に普通に100万単位で医療ローンを組むっていうのはあるあるだと思いますね。通しちゃうローン会社もすごいですけどね。そうですよね。ローン会社のことをここで言ったらもうめちゃめちゃ僕3時間ぐらい喋れますけどでも本当にそういう人たちが情弱みたいな人たちが、まだその判断能力ないところに高額のローンを組んであって、若い子を集客してるってクリニックありますからね。ありますね。それで納得してくれてればいいんですけど、例えば100万でローン組んで医療ローンもやっぱハードルが低い代わりに、金利は高いですからね。っていうことですよね。最大やっぱりね80回払いまでいけるっていうのがあるので、7年間ですからね。知らず知らずのうちにちょっと被害者になっちゃってる。そうですね。金利も相当高いんでね。高いですからね。若い層の人たちもたくさんクリニックに来てるから、前年代も来るからクリニックは爆益で利益がバコンと出るんで、儲かってるわけですね。昔はそもそもちょっと整形って大きな声じゃ言えなかったみたいな。そうですね。やっぱり人に内緒でやるっていうね感じでしたよね。今は急に市民権得たみたいになってるけど、クリニックにっていうことがなんか外の美意識が高い人みたいな扱いですもんね。黒字の開業医の平均年収4300万ですよ。僕が知ってる限りだと売上2億5000万以上売ってれば年収1億は取ってますね。取ってますね。半分はドクターの給料。クリニックへの貢献度っていったところに対してすごいやっぱりフィーが高いので、オーナー社長ですしね。開業医は残った利益全部取っていくみたいな。一般個人の先生のところで副院長ぐらいやってる、開業医じゃなくて副院長やってる人でも1億取ってる人が僕知ってますよ。やっぱりそれだけ金回りがいいからもうお医者さんも美容業界美容への変化の希望が多い。そうですね。なんかさっき言ったキラキラしてるしやりがいも感じやすいし、もちろん給料が普通の保険診療よりも高いということで、そうですね。最初2300万からスタートですからね。でもちなみに私も知っている先生の中で大体勤務医の時で5000万ぐらいです。それは何年目ですか？2年目。すごいね。勉強ねしてきたっていうのと、あとある程度リスクを背負ってるっていう対価もありますよね。お金回りのいい業界、僕もすごい興味ありますけど、やっぱり医師免許がないとやっぱり難しいんですよ。クリニックはね、実はね、医師免ない人も持ってる人っているんですよ。一般の企業はクリニックやってるパターンって結構あって、最近だと一般社団法人でクリニック開設するっていうのも流行ってて、特にこの辺クローズアップ現代でね言ったけど、令和4、5年で今までの5、6倍一般社団法人開設があったりですね。あとアップの社長もなんか持ってたり、最近だとクリニック作ったしっていうなんか化粧品の会社がいろいろクリニック持ってたりとか、あとは銀座のクラブの女に行かせるためにクリニックを開設する不動産会社の社長とかいますね。銀座8丁目のクリニックが大体そんな感じですよ。じゃあお医者さんじゃなくても全然クリニックが開業できるということですね。法律上は開設できるよね。できますね。医師免許持ってなくても全然問題ないということですか。いや問題ないっていうのはちょっと違うね。問題は結構あるよね。もう全然知らない人が経営するわけなので、現場に放り投げてる経営パターンっていうのが多いんですよね。丸投げですね。基本的丸投げですね。問題だらけです。問題だらけですね。だらけですね。管理士って言ってクリニックの開設の時にドクターを1人その管理するドクターを決めて、その人が32時間以上働かないといけないっていうルールがあって、それでクリニックって開設の許可が取れるんだけど、もう問題だらけっていうのはこの管理医師が名義貸しとか来てない、来てても週1、
みたいなクリニックはまあ実際ありますね。名義貸しっていうのはもう名前だけ出してそうですそうです、うんはい、例えば大学病院で働いてて、で大学病院ってお給料安いんですよね。そこで名義貸して管理士ちょっとやってくれませんかというバイトのお誘いが来るんですよね。田舎の管理士だと、まあ、月30万とか、まあ、そういう金額の管理士バイトっていう案件があって、そこで何にも行ったことないクリニックの管理士をやってる医者とかいますね。いますね。それは名前は実際にクリニックのホームページに載ってるけど、もうお医者さんは行ったらいない。いないというか、その管理士がいない。っていうか大学病院で働いてる先生は、ホームページに名前すら載せないっていうのですね。怪しいクリニックっていうのは大体ホームページ見た時に医者の情報ないんですよ。そうですね。顔写真でも100%ないんですよ。ないですね。こういうところは大体なんかよく見ると一般社団法人が持ってる確率が高いっていうのをうちの社内のメンバーで調べたことありました。名義貸しがバレないように足がつかないようにという対策なんですね。だから名義貸ししてる先生がやってるようなクリニックだから、実際にその現場のコントロールはナースさんがやってるパターンとかが多いですよね。そうですね。はい、でそのナースさんがもう主力でその脱毛の例えばなんかどうやって施術を回転させ回すのかとか、まあ、カウンセラーさんならカウンセラーさんがどうやって家計を取ってくるのかっていうのを絶対責任感を持ってやってるっていう感じ、ナースとかカウンセラーが実際経営の方をやってるって感じですよね。そういうパターン多いですね。はい。私が知ってる非常勤のバイトの先生とかだったら、もう院長室でもうずっと寝てるとかいますよね。漫画をずっと読んでるとか、ゲームを絶対してるとか、それがもう表向きでよくて、で実際に患者様の診察の時だけ起きて、でテンプレートの診察だけのリスクだけを説明するみたいなバイトとかなので、もう本当に脱毛クリニックとか、まあ、簡単なもう本当に皮膚科の治療とかだったりとかしたら、まあ、ドクターも簡単にね、バイトもできちゃう。時給1万ですもんね。羨ましいですよね。はい、生まれ変わったら私は絶対脱毛クリニックのお医者さんになると思います。またま先生だと学会の資料とかをそこで作ったりとかしてるんですけどね。そうですよね。寝てる人とか、なんか足上げてこう院長室の机に足乗せて寝てる人とかいますよね。タックにこうやってきてこうやって真ん中を持って。信じられないですね。まあドクターでもすごいなと思いますけど、ナースもねちょっとやばい人たまにいますよね。病棟で2年働いてない人とかって結構脱毛クリニックとかにいて、こういう人とかだとなんか緊急な問題があった時とかに対応できないんですよね。脱毛じゃ関係ないんですけど、他のクリニックとかで容体ちょっと悪くなってないかみたいなそのシグナルが出た時に、ベテランとかある程度2年以上やってる人だったら気づけることが気づけないみたいなことがあって、そういうのが事故になったり救急搬送されるみたいなケースがあって、そういうなんか本当にちょっとしか病棟いませんでしたみたいなナースが脱毛とか結構いたりするんで、それもちょっとやばいケースかなとは思うんですけど、そういう人たちを一般社団法人を作って一般企業の人が採用面接するときに、どの経験値を持ってる人がいたらいいかとか全然わかんないんで、そうですよね。実態は結構やばい人の巣窟になってるっていうクリニックが多いんで、僕は一般社団法人系はやばいと思うんですね。基本的にはね、もう本当に履歴書見れば分かるんですけど、ただもう医師免許だけ持っていればいい、看護師の免許だけ持っていればいいしか分からない、一般社団法人ってあるあるですよね。そうですね。まあ僕らも一回解説のお手伝いを手伝ってくれって聞かれた時に、何も知らないけど儲かるってだけで声が出てくる人いたんですよね。なので簡単にまとめるとね、一般社団法人全部がダメってわけじゃないんですけど、一般社団法人がやっている一般企業が経営しているクリニックは実際避けといた方がいいかもなっていう、そうですね、感じですね。まあ付け加えるのはね、ドクターが一般社団法人やってるケースもあって、そうですね。こういう場合はまあ一般社団法人でも問題ないと思ってます。最近だとオンライン診療とかも結構注目されてますよね。この辺はなんか問題ないですか？オンライン診療も問題あるところを知ってますけどね。たくさんありますよね、今ね、流行ってる分だけ。なんかコロナになってオンライン診療の定義少し変わってきたと思うんですけど、変わりましたよね。前は例えば GLP-1 とか血液を取って、それの後に GLP-1 を処方するっていうのが、ほぼルールだったと思うんですけど、最近だと BMI を見て処方するっていうクリニック結構増えてるんですよね。まあ BMI だったらもう楽じゃないですか、患者さんも。最近さらにそれを突き抜けて、オンライン診療ではなくてチャットで
それを書いてはいはいはい処方はいしてくるってクリニックがあるんですよ、これはもうクローズアップ現代からないって言ってましたけど、明らかに意思保違反ですね。そうですね、はいチャットだけだったらね、患者様がやっぱり拒否する場合もあるので、うんこちらもわからないのでね、うんそういう事故につながったりとかっていうのもありますよね。うんどんどんこうルール変えちゃって、ついに意思保違反でそれっていうところまで行っちゃったんだなっていうのを思ってますけど、オンライン診療は今そんな感じで、まずいな、ここはみたいなところのクリニックも出てきてますね。医師の儲けのところの話にもよるんですけど、うん内科と美容を混合診療しているところとかだったりとかすると、うん内科としても動きながら、うんで美容の方でオンラインでうんずっとつなげたままにして、うん2つからもお金をもらうみたいなところもありますからね。はいもうちょっと詳しく聞きたい。普通にこうコロナとか、はい内科とかで風邪の診察とかで来るじゃないですか、外来ね。はい、うん外来で来ますよね、うんでこちらの画面のところはずっとオンライン診療のところで画面でつないでいて、でこっちの患者さんが終わったら「こっちでいいよ」って「いいよいいよ、お薬飲んどっていいよ、ミノキシルもフェナキシルも大丈夫だよ」って言って AGA なんですね、しかもこれね。そう AGA とか「いいよいいよ」って言って、でうん今度こっちにやるみたいな、2つから儲けるっていう。全然ちょっとお話それちゃうんですけど、オンラインで適切にやってるクリニックがあって、はいメンタルクリニックってまさにそんな感じで、はい5台ぐらいモニターがあって、はいデイトレーダーかよみたいな感じで、はいはいはい用意してあって、1番の人、3番の人、5で、2で、4でみたいな、こういう感じで診察してるっていうクリニック、僕知ってます。複数やっててもちゃんと問診とかしてくれてればいいってことですよね、はいそれが適当にうん、大そう。人になっていっちゃそうそうですね。現場もある、はいちゃんとね、問診してればいいんですよね。はいチャットじゃダメってことですね。チャットじゃダメ。チャットはまずい。ローカルクリニックと潰れていくクリニック、うんいっぱいできたらいっぱい潰れてると、でも潰れないところもあるんですけど、うんその違いって集客ですよね。集客ですようんね、やっぱり。集客って言ったから広告うんですかね。広告も、これも闇いっぱいあるんですけど、はい、基本的に古代広告だよね。そうですね。真面目に出すと、例えば20万ぐらいのオペとかがあると、はい反応取れないんですよ、広告は。はい、取れないですね。なので、3万円でできるように錯覚をさせ、はい、はい。クリニックにした時にアップセルするっていうのは、まずこれがビジネスモデルとして出来上がってる。そうですね。だから出てる金額は絶対に後でクリニックに行ってカウンセリングされた時に上げられる、はい、これが大前提なんですよね、はい。モニターもそういうもんじゃないですよ。そうですね。うんモニターとかも安いなって症例モニターですよっていうふうに言ったとしても、ドクターの練習代でうんどんどん広告を回して、うん結果その分だけの売り上げが当たったら期間延長するとかっていうところもありますし、うんあとはやっぱり安く読んで、うん本当に1万ぐらいだろうなって思っていったらカウンセラーの腕で何百万になったみたいな感じでえぐいですねなりますね。安く見せるってなったら重要なのもそうだし、はい、さっきもたびたび出てるけど症例写真も、そうですね。ガイドライン上医療広告ガイドラインっていうのがあって、はい医療広告するときにここは守んなきゃダメだよっていうのがあって、そこを守んないと指導されちゃうんですけど、はい医療広告ガイドラインっていうのは敷かれてる背景としては、そもそもビフォーアフターの写真がはい全然なんていうのかな、めちゃめちゃに重加工するみたいな、はいそんなレベルの多分もともと世界だったんですよね、はい美容医療って、はいそれがガイドラインに敷かれていろんなことやってるのに、ビフォーアフターの写真もなんかって見た時にすごい安そうに見える。はい例えば、金額も月々いくらって書いてあって、総額を載せたりリスク載せなきゃいけないけど、月々いくらで総額済まなそうに書いてあるみたいな、そうですねそういうね広告とか普通にねありますね、84回払いがマックス長いじゃないですか、はいなので基本的に一番低金利の84回払いの金額を書くっていうのがもう鉄則なんですよ。そうですね。どこでも大体1万円を切ってるような。うんで日本人分割払いとかだとはい問い合わせする確率ってめちゃめちゃ上がるらしいんですよね。はいなので日本人はもう特にそれが刺さる広告なんですよね。はい、私が勤めてたクリニックのところとかでは、うん医療分割をするためのシミュレーションするための iPad が、もう一つの院に10台とかありました。もう分割前提。分割前提、シミュレーション前提ってえいう感じのところありましたね。医療論率何パーセントぐらいだったんですか？医療論率は7対3ぐらいなので、 7 7割割が医療分割。すごいですね。はいでもそれってやっぱ問題なんですよね。分割の金額を表示して集客するっていうのは。分割の金額を表示して総額も書いて、さらにリスクも書いて、そういう要件を満たせばビフォーアフの写真を使ってもいいっていう。
まあそういう感じですね。医療広告のガイドラインがどんどん厳しくなってるってことは今あるんだけど、あともう一個クリニック周りで言うとステマですかね。ね、ステマって何でしょう？ステルスマーケティングの略称なんですけど、インフルエンサーいるよね。SNS とかでフォロワーをたくさん集めてる人がインフルエンサーとして活動してると思うんですけど、彼女たちが出してるクリニックとか通販のものとか、そういうものが実は PR でやってる PR 案件ってやつやってるっていうのも結構一般の人知らなくって、それでついSNS で有名な人が行ってるところだから行こうみたいな、そういう消費行動があるんだけど、明らかに錯覚を起こしてるということで、クリニックのそのインフルエンサーたちにもステマ規制に入りましたというのがあったんだよね。で、あれもともとインフルエンサーをキャスティングする会社っていうのがあって、それが例えばフォロワー1円、例えば5万フォロワーいたら1投稿をフォロワーかける1円なんで、5万円ですとか、そういう人を何人も派遣するみたいな、そういうキャスティングビジネスがあるんだけど、そういうのとかとは別にすごいフォロワー数いる、何十万とか100万とか、そういう人たちをキャスティングするみたいなので一発いくらみたいなお金をもらう、そういう会社があったんですよね。あったというか、今もあるんですけど、そういうところも今もう絶好調で上場まで果たしていった会社も中にはあって、それぐらいインフルエンサーの PR ってものすごくやっぱ営業力があって使われてるっていう仕事だったんで。そうですね、私が知ってるところのって言ったところは、美容の看護師がインフルエンサーになるために、インフルエンサー前提で採用するっていうところもありますね。スタッフインフルエンサーね。そうですね、可愛くわかるみたいな。それってどんな内容で入ってるんですか？今インフルエンサーが投稿するときは分かりやすく PR かどうかっていうのをタグにつけなきゃいけないとか、そういうのがあって、ハッシュタグいっぱいバーッとある中の分かんないように入れちゃうって、これも規制で大 NG になってるやつ。広告とか PR 案件の内容ですよっていうのは分かんないようになってないということですね。なんで今までフォローしてたインフルエンサーが突然 PR って入れ始めたのは、それは案件でちゃんとやってるっていうことですね。そのクリニックがインフルエンサーを雇って、インフルエンサーにする目的で雇っている場合は、これはステマにちょっとグレーな部分ですよね。ね、グレーですよね。その人がインフルエンサーとして一般の人に認識されてるんだとすれば、うちのもともとやった仕事での案件での事例なんだけど、インフルエンサーを呼んで一般の人勘違いしてきちゃったよっていう、事例ですね。これは YouTuber っていう YouTuber がいて、もう解散しちゃったんだけど、いたんですね。この子が YouTuber として活躍ガッとし始めた時に、キャスティング会社からこの人キャスティングしませんかと来たんですよ。で当時僕らがお手伝いしたクリニックがアートメイクをやっていて、アートメイクナースがぜひ成立させてほしいと言ってキャスティング料を2、300万払って、キャスティング会社に2、300万払ったんで、彼女たちの手取りはもうちょっと少なかったと思うんですよ。払ってやってもらって、でインスタのハイライトに載せたんですよね。フィード投稿とストーリーのハイライトに載せたんですけど、2、300万払って結局でもその投稿を見た来てるじゃんみたいななった人たちがわーっと来て、多分そのクリニックそこで1500万ぐらい売り上げてたんですよね。プラスこのアーティスト、これが一番大きかったんですけど、を施術してるナースっていうブランドができたんで、ここからこの子がめちゃめちゃ伸びたっていうことがあったんですよ。インフルエンサーはそういうブランディングのためにも使うっていうクリニックが多いんじゃないかなと思います。ちなみにそういうのもあって、これちょっと聞いた話ですけど、1万人以上のフォロワーいる人には勝手に院長が DM を送ってキャスティングしていいそうです。その辺にも自由になってるんですね。権限が多分あると思います。院長とかドクター自身もめちゃくちゃフォロワーとかインスタとか X 頑張ってるで最近よく見ますね。よくありますね。ありますね。クリニックのドクター自体がフォロワーをめっちゃ増やしてるケースっていうのはたくさんあって、もはやインスタのフォロワー数がある程度そのドクターの集客力って言っても過言じゃないのかなと。そうですね。いろんな大手の美容クリニックって分院長たちにそのアカウントを付与してたりするんだけど、これって先生のアカウントなんだけど先生管理のアカウントじゃないクリニックってあるんですね。ありますね。で分院長が辞めるとなった時にフォロワー数まあまあいたのよ。ここをなんと次の分院長が就任してこのアカウントごともらうっていうことだったんですよね。もちろんフォロワー数も多少減るんですけど、もともと動かしてたアカウントだったんで伸びもよくって、もちろんおすすめ投稿とかに載るようなロジックが残ってるんで、それによって後任の分院長が変わらずに伸びていったっていうことは聞いたことがあって、そこまでやるのかと。人変わっちゃってんじゃんこのアカウント。そうですね。自分
分の症例じゃないのに自分の症例かのようにするってことですよね。とんでもないなと思いましたよね。それだけやっぱり SNS、こだわるっていうのはやっぱ集客力がえげつないっていうふうに考えていいんですか？いいですねっていうかね、月2億売り上げるようなブーイン長のアカウントは大体2億というかね、アートメイクのナースさんも、ちょっと今ちょっと下火になってきてますけど、アートメイクのナースさんとかもフォロワー数結構多い人が集客できるみたいなところは過去ありましたね。はい、ありましたね。でもあれやっちゃいけない事案で、これもね、こういう闇チャンネルだから喋ってもいいと思うんだけど、とあるナースさんが多分ガイドライン、医療広告ガイドラインのことあんま分かってないやつとか、ビフォーアフターの写真をヘビーに加工しちゃって、とんでもなく加工しちゃって、いや、これアートメイクしただけじゃねえだろみたいなそういうストレー写真を作って投稿してる人っていう人がいましたね。そうですね。うちの社員からタレコミできましたけど、このネタは結構深掘ったらいっぱい出てきそうなので、動画1本作りましょうかね、別でね。そうですね。はい、あげたいですね。やりたいですね。広告とか回したり、SNS で先生を見つけて指名で行ったりすると思うんですけど、実際そこにもね、落とし穴がね、ありますよね。これまた僕がちょっと聞いた話なんですけど、の話ですね。病院でとある先生を指名で行ったんですよ。で死亡急院で行った時に麻酔でお眠りになってる患者さんが、その先生を指名で行ったんですけど、なんとその先生は今研修中で教えてる先生にオペをチェンジしてやってもらうっていう、そんな事例を聞いたことがあって、わざわざこの先生指名で行ったのに違う先生にやられるのみたいな、麻酔中なんで意識ないんで分かんないじゃないですか。分かんないですね。こういうこともあるんで落とし穴があるんだなっていうのを思いましたね。結構ね、あるあるでありますよね。じゃあそうやってこういろんなメディアとか使って集客していった先でいろんなトラブルが起こってると思うんですけど、お二人が知ってる中でまず最悪なケース、最悪なトラブルなんですか？倒産じゃないですかね。やっぱ倒産ですよね。クリニックが倒産すると、例えば脱毛とかでも役務契約っていうのはそのコース契約をして、残りの例えば組んだ金額を何回のコースかで消化して、そのクリニックに通っていくんだけど、前払いでお金を払ってるんですよね。でこれが倒産すると前払いでお金払ったのに返ってこない。僕は最悪だなと思ってますね。施術も受けられないし、お金も返ってこない。お金返ってこない。再検査集会なんかやっても、ほとんどお金返ってこないので、契約書の中に前受金の保全措置っていうのがあるかないかっていうのも皆さん見といていただいて、保全措置があるところの方を選んだ方がいいと思いますね。あんまりないと思うんだよね。ないと思いますね、最近はね。ちなみにあるとどうなるんですか？あるとそれだけ返金が潰れた時に必ず発生するよっていうのがあります。預かり金なんでね、あとちゃんと返ってきますよっていう保全措置だと思うけど、例えばクリニック以外のエステとかでも実は脱毛って結構バンバン潰れてて、去年だと潰れて、その前でも大きなところ潰れてると思うんだけど、そういうところも結構お金返ってきてないから、その前置き金ビジネスって脱毛だったら前置き金ビジネスって言われるけど、前置き金どんどん貯めてるところって売上としてそんなに立ってるんじゃなくてキャッシュがガンガンに入ってくるんで、オーナーがちょっと勘違いしちゃってお金使っちゃう人いるんですよね。いますね。そうすると経営がだんだんおかしくなってきて、飛んでいくみたいなことがあるのかなと思うね。ありますね。ちなみに脱毛クリニックは大体最初にクリニックで思いっきり広告で集客する、でその後に予約が取れなくなってきて、分院展開をする。でもその分院も予約取れなくなってきて、あまりにも取れなくなってくると解約が増える、解約が増えていくと従業員の給料未払いが発生して倒産していくみたいな、大体この流れですよね。ニュースで見ても倒産分かってても現金でどんどん契約は取らせて、そうなんですよ、みたいなケースありますね。ですよね。もう新規の患者様の枠だけはしっかりと確保しておいて、で通っている既存の患者様に関してはほとんど予約を取らないようにするっていったところのわざとキャッシュが入るようにね、するところのクリニックもありますしね。すごいですよね。すごいですよね。10部屋中2部屋があるんですよね。そうですそうですそうです。既存の患者さんが成立するような部屋で、8部屋は1年間、そうですそうです。契約1年未満の人たちのそうです成立する部屋で、予約の取りやすさが1年経って全く変わっちゃうっていう。ありますね。倒産が一番最悪なケースだと思うんですけど、それ以外にもなんかトラブルの報道っていうのはどんなのがありますか？医療ミス、事故、ぼったくり、これ全部は紹介しきれないけどね、例えば事故とかだと、
ってるのあります？そうですね、実際に死亡事故だったり、うん、あとは死亡吸引をしている時に、うん、違うところの部位まで羽腕が刺さったりとかするのもありますし、うん、あとは最悪ね、うんいろんなヒアルロン酸とか目周りの手術とかだったりすると失明とかっていうのもあったりします。失明ね、はい、いろんな事故がねありますね。よね。これ事故は事故でね、多分動画何本かできると思うんですけどね。そうですね。まあ、先生の YouTube とかも多分事故のことは多分やってると思うんで、はい詳しい医療的な内容のところははい割愛するけど、そういう事故はたくさんありますよたね。くさんありますうね。ん、ぼったくり被害は安く集客して、はいはい見積もりで余計なものを死ぬほど入れてくるっていうのがもう完全なぼったくりの手法そうですを、ねお金持ってる人から結構取っちゃうみたいなケースってあるんじゃないですか。あります。昔のやっぱりクリニックとかは、うんクレジットカードとか、うん医療分割のところに予診っていうのができてて、ん大体その患者様がどれぐらい枠があるか、うん金額のね枠があるかっていったところで、ん100万とか200万が分かれば、うんその患者様に100万を売るためにどうするかっていうもう朝礼が行われるっていうのは昔ありましたすごい条例ですね。はいそれでもクレジットのその内容とかって、働いてる獣医者のカウンセラーとかは分かるわけないんじゃないですか。誰が教えてるんですか？それはクレジット会社とか医療分割の会社が教えてくれる。で今はね教えてくれなくなりましたけど。個人情報の関係ですかね。はい。これすごいな。すごいとんでもない話だ。はいでもそういう話ってなんかやっぱり全然聞かないですけど、ネットで調べてもね、こういうのは出てこないですよね。出てこないですよね。なぜならね、隠蔽体質だからですよ。完全なる隠蔽が行われてますからね。はい。でクリニックの事故とかで本当に死亡事故になって示談がうまくまとまらなかったケースとかは実名でどこどこのクリニックで死亡事故があったとか出ますけど、出ますね。そもそもで言うと救急搬送先で亡くなった場合はそのクリニックの名前は出てこない。だから病院で死亡しちゃってる場合は病院で亡くなったことになってるんで、そのクリニックの事故として取り扱うことはないですし、はい示談が結構ねね、そうですね。ありますよね、はい示談金を結構積んではい。ここで起きたことは一切後悔しないっていう一筆を書いてもらって大きな示談金をもらって終わりにするっていうのが多いんじゃないですか。多いですね。和解金はもう払うの前提で練習させるっていうのはあったりしましたね。お金すごいやっぱりドクタな。ーがやっぱり数こなさないと人間なんでね、うん上手にならないので、そうですね。でも大きなオペをやるときだったりとか、うんメスを握るオペとかだったりとかすると、うんスタッフ間の中だったりとかで練習はするんですけど、んでもスタッフももう全部やりきっちゃったみたいな場合は、患者様で練習するしかないので、患者様に症例写真というのを集めて、モニターをね。モニターをそうですね、うん集めて、うんそこから練習していくんですけど、それには限りがあるので事故がね。事故が起こっちゃうっていうのはね、ありますよね。だからそういうことがあった時にもおおむね示談金でまとめようと。そうですそうです隠蔽な業界ですね。業界ですお二人が知る限り全体の何割くらいがもうそうやって表に出てこない。事故の表に出てこない確率は9割ぐらい出てきてないんでしょ。いやそうですね、うん私はもう 9.8 かなぐらいで思うぐらい出てこない。美容外科でやっぱり働くとそういうのにも慣れてきちゃうんですよね。なのですごく上手に和解金を払ったり示談金を払ったりすることに慣れてきちゃってるっていうのもありますしね。まあ、大手のクリニックだとね、障害チームって言って、はいその示談をまとめる専門の部隊がありはいますよね。交渉人の人たちが出てきて、ピラーにまとめるっていうのははい、ありますよね。ありますね。示談金払っても表に情報が出てくるパターンもなくはない。あります。ありますね。あるねはい。示談金が要するに相手が不服だったりまとまらないケースが表になっちゃったり、この間の死亡事故はまさにそれで示談金の金額がだいぶ安かったからご家族の人も怒っちゃって、はいみたいなことは聞きましたね。合意せずに裁判まで行ってと。でそこまで行ってくれれば僕たちの耳にも届く。そうですね。和解金だけだったら企業と一般の個人の人の法律でぶつかることになっても示談金とかである程度片付けちゃうことってあるので、それが美容医療も同じように起きてるってことですよね。はい。相場はおいくらからマックスどのくらいまで払うんですか？被害にもよりますよね。大きさにもよりますよね。死亡事故だったら数千万億、はいはいだと思います。私が知ってる失明の場合は2、300万でした。でもその方のね若かったので人生を考えると2、300万だともうとんでもないこと。安すぎるでしょ。ねかなりクリニックがあそうですそうです。得しちゃった感じですね。は逆にちょっとクリニックがぼったくられたみたいなことはあるんですか？
当たり屋じゃないですけど。これもあるよね、やからみたいですね。ありますね、うんはい。脱毛とかありますね。やっぱり私が知ってるのは鼻下の脱毛をして、うんやけどになってしまってひげですかね。おひげの脱毛ですね、ちょっとやけどになったっていうところで色素沈着になるからっていうことで、でも色素沈着っていうのもターンオーバーするので、必ず薄くはなるんだけれども、その患者様自体が、どうしても納得いかないっていうことで300万円。300万はい目と一緒じゃないですか、失礼と。そうなんです。なんであそこのクリニックは300万も払って終わらせたんですか？いや、やっぱり大きくさせないために。チェーンクリニックだから、そうです。ここで事故があったなんてことを大きくされると困っちゃうからですね。300万払ってでも、別の仕事をね、早くやった方がいいので、早く片付けるために、300万ぐらい払っちゃったっていう。もみ消したってことですね。もみ消したっていうのですね。せっかくなんでね、僕らもこんな話をしたんで、はい、こういう事故があったら隠蔽されてるよとか、もうそういう情報があったり、こういう噂聞いたんだけどみたいなことがあったら、ちょっとコメントいただければね、そのあたりをね、動画にしていきたいなと思いますね。今日はいろいろ話しましたけど、皆さんが美容医療の闇や問題に巻き込まれないようにするために、今からクリニック選びをどうやってやるのがポイントなのか、これをお伝えしていきたいと思います。ででん、その1、クリニックのリサーチですね。リサーチをしっかりやるってことですね。リサーチは口コミを見たりとか症例写真を見るのはもちろんなんですけど、やっぱりいくつか見ていった方がいいですよね。そうですね。なんか今だと、Google のレビューもそうですけど、プリビューとか、あとは口コミ広場とか、いろんなその口コミサイトもあると思いますし、たくさん見た中でこの口コミは本当かなという目線も持ちながら選ぶっていうことが大事ですよね。なんか書かせられてるなっていうのも分かったりしますもんね。ありますね。明らかにあれちょっと桜ちゃうかみたいな、ありますよね。そういうのに注意しながら信憑性のある口コミを見て、クリニックを選んでください。その2、カウンセリングの活用ですね。カウンセリングはやっぱり何件か聞いた方がいいですよね。そうですね、聞いた方がいいですね。カウンセラーさんいろんな人もいますし、ドクターもいろんな方いらっしゃるんで、その考えの合う、カウンセラーさんやドクターとこう巡り合うまでいろいろカウンセリング行くってことが大事ですよね。あとあれですかね、出血をその日に決めるのを必要に迫らないっていう、そういうクリニックも大事ですよね。大事ですね。なんか必要に迫るってどんな感じなんですかね。そうですね、やっぱり1時間半ぐらいカウンセリング部屋から患者様を出さないとかですね。軟禁ですね。そういうところのクリニックもありますね。なんかカウンセリングから帰りづらいっていうお声を聞いたこともあります。その3、ドクターの資格や経験値を確認ですね。先生の経歴って大事ですよね。大事ですね。美容に来てからの医師の年数とか症例数とか、あと何でしょうね、専門医を持っているかどうかとか。そうですね、専門医の先生かどうかっていうのは見るのが大事かもしれないですね。美容に来てからの経験値が短い先生だとよろしくないっていうことがありますよね。やっぱり患者様をどれぐらいたくさん見てるかっていうところにもイコールになりますから。たくさん見てるといろんな経験されてるんで、事故も少なかったり、好みに仕上げるみたいなことも上手ってことですかね。そして最後の4つ目、自分がやりたい施術を徹底的にリサーチ。これ大事ですよね。大事ですよね。シミならシミ、たるみならたるみ、今いろんな治療がありますからね。ありますね。最新のものはどんなことがあるのとか、どのぐらい期間かかるのかなとか、いろんなことが今どんどんアップデートされてるんで、それを知るってことですかね。そのクリニックによって得意不得意がやっぱりあると思うので、得意なところに行った方がいいかなと思います。新しい機械があるからそこに飛びつくってなると、また新しい機械だからこそまだ症例も足りないというのもあると思うので、新しい機械だからこそいいというわけでもないですからね。その機械を置いてたくさんその治療をやって、こんなに改善した実績を持ってますよって、こういうクリニックを選ぶってそういうことですかね。そうですね。今日はこのところですかね。このチャンネルは信頼性の高い情報源として皆さんのクリニック探しの羅針盤になれればいいなと思ってます。今流行りの施術が本当に噂通りいいのかとか、これらも検証していきます。皆さんもグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。では次回もお楽しみに。またねー。皆さんモニターってよくすっごく割引してあるじゃないですか。それの裏側ってのび太社長ご存知ですか？モニターの裏側ですか？わかんない。ただ安くなるとかっていうふうにみんな多分思っちゃうと思うんですけど、僕わかんないですね。そうですよね。大体モニターってですね、新しい施術の実験台だったりとか、実験台、あとはドクターの施術の練習だったりとかっていうのがほとんどです。モニター自体の安さっていったところもすごく必要なところなので、皆さん気をつけてみてくださいね。それって症例数ゼロの人が初めてやるっていうのが入ってくるんですよね。入ってます。
その時の割引って何パーセントぐらいなんですか70%ぐらいのところとかもありますね。もうじゃあ 70% みたいになったらほぼやったことないんじゃないか。あ、そうですそうです。あーなので見守りでこう施術をして、うんうん、で本番第一発目が患者様っていうことが結構多いですね。そのモニターを卒業する先生って何パーぐらい多いんですかね。大体70% オフってやってても5名様限定だとするじゃないですか。はい。でも5名でも練習がうまくならないと、うんでなったら期間延長みたいな形で、うんさらに皆様には大好評につき期間延長しましたみたいな形でそのまんま延長してもっと練習させるっていうのもあるあるですね。実験台の大好評ってすごいですね。そうですね。もうモルモット状態ですね。すごい闇を今日も聞いてしまいましたね。皆さん気をつけてくださいね。気をつけてください。